この襟足過去最大級の長さなんよ。どうもプロスピナーマン芸人のアーナー高谷です。よろしくお願いします。アーナちゃんです。よろしくお願いします。ありがとうございますね。バックイサム画面自身セーブライアンスゴレムカニアカでございます。ありがとうございます。ということでね、今日はね、皆さんにもう待望というかお待ちかねというかお待たせしましたと、お待たせいたしました。無課金1円も使ってないガチオーダーお見せします。ありがとうございます。早速見ていきましょう。はい、こちらですね、1円も使っておりません。はい、でちょっとね、訂正だけさせて、ちょっとね、だけ訂正。このベンチにいる涌井さん、涌井さん僕大好きでキャプテンにもしてるじゃないですか。そうで、涌井さん、この TS 涌井さんだけ実は課金してます。うん、そう、このロッテ涌井さんだけ課金した。まあどういう課金の仕方かっていうと、まず去年の TS 第6弾で出たんですよね。で30連は無課金のエナジーで、まあ、食べたエナジーで回したんですよ。でも出なかったんですよ。出なくて、でも涌井さん欲しいなっていう、もうだって涌井さんしか勝たんもんっていう、まあまあね、ダルビッシュさんと涌井さんね。そうで、そこでね、まあやっぱちょっと欲しいということでランキング走ろうと。でランキング走るためにはやっぱエナジーが必要だよねってことで、ランキング走る分だけのエナジーを課金しました。はい、そこだけ課金してます。でも無課金やがです。よろしくお願いします。さあ行きましょう。早速見ていこう、打者をね。これ本当に完全無課金でございます。田淵でございます。無課金です。確定取りました。岡本さんね、これもガチャ回して取りましたね。野崎さん、これ累計ですね。で、のりさん、スピカゴしますね。これも累計で取りましたね。坂本隼さんも累計で取りました。で、この隼人さんと、この A の、サムジャパの隼人さん。まあ、これどっち使うんだ問題っていうのもあるんだけど、僕的には今、スピ4300なら、TS の方を使うかなっていう。で、ショート A の方が、まあ、もうすぐ4200までスピ解放できるんですよね。そうしたら、まあ、100差だったら、サムジャパかなっていう感じはしてます。なので、僕は2体持ちをしていますと。ね、この坂本さんもね、ガチャで引いて取ったんですよね。これはもうロマンを追い求めました。確定なかったのに取りに行ったからね。そうで、レフトの金本さん、これもスピーカーですね。これは累計ですね。で、イチローさんはロマンを追い求めて狙いに行きました。60連でゲットしました。はい、で、柳田さんもロマンを追い求めました。これ30連でゲットしました。だから、なんだろう。あと坂倉さんですね。坂倉さんは累計ですね。だからね、ここで今一番大切なことと、言いたいのは、まず累計しっかり終わらせようやってこと。それは間違いない。累計でこんないい選手取れてんだから。で、なおかつ、まあ、確定、自チーム確定の選手を絶対取りに行こうと。まあ、それもね、やっぱりね、確実に、オーダーを強化する。上で、まあ、めちゃめちゃ大事なことですね。で、ただ、一つだけ、もう一つ、ね、ロマンを追い求めましょうという、確定だけ回しててセレクション回さないとか、そういうのもいいんだけど、だんだん多分飽きてくると思うんですよね、無課金って。そう、だから、柳田さんね、この僕はね、ロマンを追い求めて取りに行ったんですよ。30連回したんですよ。12分の1、ね、当てたんですよ。だからそういうね、使い方もしていいと思う。うん、俺はそういうのも推奨する。推奨していく。うん、無課金でもロマンを追い求めましょうって言っていく。で、ベンチはの、アーチ降格、高弾道降格、パイですね。こんな感じで、まあ、張本さん、ちょっとね、村上くんに変えたいなと思ってて、で、中村、おかわりくんも、大山さんに変えたいなと思ってます。だからめちゃめちゃね、欲しいんですよね。ってな感じですね。打順見ていきましょうか。1番柳田、もうね、無課金の象徴なんよ、1番柳田が。で、2番坂倉さん、坂倉入りますですよね。で、3番に兄貴、で、4番にのーれ、のーれーですね。で、5番に田舎ペ大将、ね、間違いないですね、田舎ペ大将めちゃめちゃ打ちやすいですよ。で、6番に田淵でごわす、田淵ごわです。で、7番に、まあ、虎崎さん、8番に一郎さん、ここは大体出すでしょうね。で、9番に、はやつということでございます。で、ピッチャー見ていくと、まあ、このダルビッシュさんも、これもね、野間引きで取ったんですよ、実は。3体、いたんで、3人いたんですけど、まあ、ちょっといらないなってことで、野間引きにかけたら、12分の1か、13分の1?
で、ダルビッシュ先ほどしましたと。はい、そうですね。藤浪くん、これはね、確定で取りました。藤浪くんが確定で取れた時代があったんですよ、2020年が。ねー、で、藤井さんも確定で取りました。はい。で、千賀さんは何だったっけな、多分累計だと思う。累計というか契約書開封だと思う。そうで、マー君も多分累計かな。累計だっけ、ちょっと覚えてないっす。で、松井さん累計です。ね、宮西さんはね、なんで取ったか覚えてません。とかね、まあ契約書かな。高梨さんも契約書かな。でね、この長川さんがね、キーなんですよ。そう、この長川さん強いんで、ぜひ使ってほしい。俺はね、もう推奨する。で、高津さんですね。高津さんもね、全然打たれない。ああ、間違いないっす、ね。強いですね。というような感じで、今からね、無課金で試合やっていきたいと思います。ぜひ、ぜひ、最後までご覧ください。よろしくお願いします。それでは行きましょう。1円もかけない、オーダーラインよ。さあやっていきましょう。ここですね。ちょっと一試合本当はこの前にやってるんですよ。ただね、ちょっと涌井さんのピッチング見ながらやってて、手につかず、クソみたいな試合してしまったので、ちょっとね、取り直しということでございます。2試合目みたいなもん。はい、やっていきましょう。集中、ちょっと今回集中。まあ涌井さん今ちょっと降板しちゃったんですけど、流れを掴むか。この後見ていく。いや、集中よ、集中、集中はしてるよな。おっと、集中はしてるよな。絶対集中はしてんだよな。絶対無理の一球だよな。あ、大丈夫か。集中ないよ。結局集中するしかないよ。いや、涌井さんといい、マー君といいね。昨日、いつだっけ、マー君対談。マー君めちゃめちゃ僕応援されてるじゃないですか。いや、ほんとさ。で、ダルビッシュさんもめっちゃ打たれたのよ。今週7失点だったかな。そう、いや、ほんとどうしたんと。僕らが若かった時のスーパーエースたち、何しとんねんと。もっと行こうやと。ゲーム戦の準備だ。さあ、集中していこう。クロスピで結果を出そう。オップ集中。さあ、メールセレスよ。集中です。メルセデスはもう集中しようと言ってるから。スピードボールを持っています。じゃあ OK、 いいよ。これがヒットになるんよ。これがヒットになるんよね。一番柳田はこれがね。ライオンズ同点のランナーが出ています。なんか ここら辺集めてみるね。どういう配球これ。なるほどね。そこで散らしていく感じか。なるほど、そうですね。なるほどね。急に内角来る感じね。キャッチャーの肩を計算に入れないといけませんね。なるほど、そう。あー、これライドルだったらヒットになると思ったね、今。バッターボックス金本。いやー、まあしない。同点のランナーが出ています。さあ、2番、3番金本さん。やばいな、メルセデス、マジにピッチャーだな、これ。集中。OK、なせ。低めの際どいところですが、外れています。いや、見えてる。いやー、今のはしゃあないな。OK、いいよ、いいよ、いいよ。今、よく手出たね、今。さあ、メルセデスを攻略するには右バッターが2人です。メルセデスを攻略するには右バッターが2人です。ホームランどうや、ノリ。OK、ナイス。集中。ちょっと、打速消すわ。さあ、岡本さん行こう。集中ないよ、結局。プロスピで結果出そうだよ、オップ。集中。はい、ナイス。よく見ましたね。ナイス。さあ、どこ投げる？オッケー、バチコイ。ありがとうございます。改めてこれがオップなんよ。どういうバッティングスタイルなのでしょうか。そうですね、これがオップのプレイヤースキルだよ。本来は一発を狙うホームランバッターですよね。
素晴らしい。まあ今のはもう完璧だったね。最高でした岡本さん。ちょっと岡本田舎っぺ選手はね、やっぱり打線に不可欠、見ないとダメ。最高。 OK、いいよ、飛んでく転職 OK。 さあ、メルセデス攻略してるぞ。さあ、一気に肩をつけよう。カトアリ君で。さあ、ここ、うわ、60-70か、手伝いさんが。まあ、でもいいよ、全然打てる。あー、でも、全然、6-70でも全然できるよ、アーチストだったら。オッケーね、線よ、よーしねー。うちオッケー、見散らかしとんねん、こっちは。あー、これ出てる、オッケーね、来た代打、ハリー。うちのね、これ、はい、攻略チャンスだ。ハリーはね、ここね、村上宗隆に変えたいよね、本当は。うわー、高梨さん出てきたか。俺ね、左バッターの時の高梨さん、めっちゃ打ちにくいんで。まあ、タイピンは出るから、行くぞ。ナイスね、ナイスボールだー。初球ストライクは次が2球目。初球ストライクはね、結構いい配球です。はい、変化球わずかに外れてボール。僕も結構よくやるんですよ、初球ストライク。食いつかれるよね、やっぱり。おいーおっ、爆笑。